はい、今から、天理市の畑の滝に行ってみたいと思います。磯の神神宮から約300メートルの場所にあります。はい、謎の橋が見えました。説明書きがあります。こんにちは。古川と言います。あ、畑の滝が見えました。しかしこれはどうやって行ったらいいのかな。